はい、今回は XGIMI の最新フラッグシップモデル、XGIMI Horizon 20シリーズについて話をしたいと思います。XGIMI といえば今や世界シェアナンバーワンを誇るホームプロジェクターメーカー。その最上位モデルに位置づけられるのがこの Horizon シリーズであり、トップメーカーの技術を集めた最高峰モデルがまた大きく進化したわけです。昨年2024年10月に登場した Horizon S シリーズも完成度が高く、実際に今でも人気モデルではあるのですが、あれからわずか1年でまた劇的に進化してるんですよね。しかも今回の Horizon 20シリーズはなんと3つのモデルが同時に発売。今までのモデルと併売される形になったわけ。となると、どれを買うべきか、何が違うのか、最新モデルはどれぐらい進化してるのかってのも気になると思うんですよね。実は私、発売前にこの最新モデルを提供していただいておりまして、ここ1ヶ月ほど色々と使い比べてきたんですけれども、思ってたよりも変わってて色々とびっくりしているのが正直なところ。まあ結論を先に言ってしまえば、この1年でまた大幅に進化していると感じたので、多少の価格差で悩むんだったら最新モデルにした方が良いんじゃないかなと。その理由について、今回は深掘っていきたいと思います。はい、それではまず XGIMI Horizon シリーズについて理解を深めるために、その進化と歴史を振り返りたいと思います。繰り返しますが、今現在 XGIMI で販売されているモデルは、最新の Horizon 20シリーズだけでなく、旧モデルの S シリーズや初代 Horizon Pro も併売されてるんですよね。つまり現在は世代をまたいだ複数モデルが同時に選べる状況であり、Horizon シリーズだけでも様々な選択肢があるのです。で、ここで一旦整理しておきたいのが、どのモデルがどう進化して何がどう変わってきたのかってこと。なぜなら、この XGIMI Horizon シリーズは、ここ数年で家庭用プロジェクターそのものの概念を変えてきた、と言っても過言ではないシリーズなんですよね。XGIMI の影響は非常に大きく、このメーカーの進化を把握することで、プロジェクターの選び方も自然と見えてくるとも思っております。で、この Horizon シリーズが初めて登場したのが2021年。フル HD の Horizon と 4K 対応の Horizon Pro の2つのモデルでスタート。当時はまだ高性能プロジェクターイコール設置が大変で上級者向けというイメージが強かった頃なんですけれども、4K 対応で 1500ISO ルーメン、最大200インチまで投影可能という高スペックながら、XGIMI 独自の ISA 自動補正システムを搭載し、ハーマンカートンスピーカーも内蔵。電源を入れた瞬間に自動でピントを合わせ、台形補正までも完了し、そこそこ良い音も出してしまうというオールインワンプロジェクター。誰でも簡単に使える本格的な 4K プロジェクターの走りでもあったのです。しかも価格が17万6880円でしたからね。当時の同クラス機が30万円以上だったことを考えると、コストパフォーマンスも革命的だったのです。そして2023年の8月、2年ぶりに登場したのが Horizon Ultra。最大の進化ポイントはデュアルライトハイブリッド光源。LED と単一レーザーを組み合わせて、レーザー特有のちらつき、いわゆるスペックルを抑えつつ 2300ISO ルーメンという明るさを実現。そして投影距離が長いプロジェクターとしては世界で初めてドルビービジョンに対応。明るさだけでなく映像のダイナミックレンジと階調表現が一気に上がり、まさに次元の違う映像表現を可能にしたのです。それでいて価格は27万9800円。これまた従来のプロジェクターに比べて破格であり、従来のプロジェクターとは異なる美しいデザインもヒットした要因ですね。いわゆるプロジェクターっぽい見た目ではなく、ごつくもないし、リビングに置いておいても違和感のないデザインなのに高性能。マニア向け商品だったプロジェクターがおしゃれ家電として一般層にも受け入れられるようになったわけですね。その翌年2024年に登場したのが Horizon S シリーズ、Horizon S Pro と Horizon S Max の2つのモデルの構成で、明るさはそれぞれ 1800ISO ルーメンと 3100ISO ルーメン。価格は S Pro が24万9800円、S Max が32万9800円。進化したポイントは主に3つ。1つ目がデュアルライト 2.0 への進化。単色レーザーから3色レーザーへ進化し、LED とのハイブリッドで色域は BT2020 を 110% カバーというホームプロジェクターでは異例の高色域を実現。二つ目が一体型ジンバルスタンドの搭載。360度の水平回転と135度の垂直チルトが可能で、天井投影もそのままできる画期的なデザインへとなりました。三つ目が IMAX エンハンスで認証。これも家庭向けプロジェクターとしては業界初。映画館レベルの音響、映像基準を満たす家庭用プロジェクターとして、Horizon S シリーズもご多分に漏れず大ヒットしたわけですね。
そして2025年10月23日、最新の Horizon 20シリーズが登場。これはもう業務用プロジェクターの領域まで進化しています。まず光源がハイブリッド方式から X-Master RGB3 色レーザーへ完全移行。映画館と同じ純レーザー方式により、極めて純度の高い色とハイコントラストを表現できるようになり、異次元の明るさも出せるようになりました。明るさは Horizon 20が 3200ISO ルーメン、Horizon 20 Pro が 4100ISO ルーメン、Horizon 20 Max に至っては 5700ISO ルーメンという驚異的な数値。家庭用プロジェクターとは思えない圧倒的な明るさを実現し、しかもいずれも最大300インチまで投影可能となりました。そしてレンズシフトと 1.25 倍光学ズームにも対応。超高額なプロジェクターに限られていたこれらの機能が家庭用プロジェクターにも搭載されてしまったわけ。さらにはゲーミング性能も劇的に進化し、入力遅延はわずか1ミリセカンド。処理能力も RAM4GB へ進化し、ストレージ容量も 128GB と、もはやプロジェクターとは思えないスペック。それなのに価格は据え置きなのが XGB。Horizon 20が 289,900 円。Horizon 20 Pro が 349,900 円。Horizon 20 Max が 459,000 円。一番格安な Horizon 20でも前年の Horizon S Max よりも明るい 3200ISO ルーメンで300インチまで投影可能となってスペックも劇的に進化して 289,900 円と価格は下がっているのです。まあ最近のガジェットってスペックが高止まりする中無理して毎年発売して値上げするものが多いじゃないですか。そんな中、Horizon シリーズは毎年しっかりと進化しているし、わずか4年で光源技術は LED から純レーザーへ、明るさは1500から 5700ISO ルーメンへ、そして光学ズームにレンズシフトまで搭載と、明確に進化もし続けており、それなのに価格は変わらず、むしろ Horizon 20なんて値段が下がっていますからね。円安が進む昨今、この価格でこの性能を実現できるのがすごいのです。いずれにせよ、XGIMI は最先端の技術を率先して取り込んできており、市場をリードしてきたのも紛れもない事実。だからこそホームプロジェクター市場で世界トップのシェアを誇っているわけで、そんなトップを突っ走る XGIMI の最新フラッグシップモデルがどんなものか気になりますよね。ってことで続いて具体的に見ていきたいと思います。はい、それでは今回の本題。XGIMI の最新モデル、Horizon 20シリーズがどれくらい進化したのかって話ですね。やはり私も一番気になっていたのが旧モデル、Horizon S Max からの進化。まず、さっくりと進化ポイントをまとめておくとこんな感じ。先ほど申し上げた通り、明るさだけでなく、光源レーザー、レンズシフト、光学ズームにゲーミング性能、処理スペック、投影サイズと、プロジェクター性能を表す主たる項目において進化しまくっているのです。新しい Horizon 20シリーズは3つのモデルがありますが、明るさ以外のスペックはほぼ変わりませんので、一番格安なモデル Horizon 20でもめちゃくちゃ進化しているってこと。単に明るくなっただけではなく、様々な部分が大きく進化しており、それでいて値段は大差ないわけで、さらにコスパが高くなっているってわけ。まあただ、スペックはあくまでスペックですからね。実際の映像の違い、使用感の違いはスペックだけ見てもよくわからないと思いますので、具体的に何が進化しているのかってところをこれから見ていきたいと思います。はい、それでは Horizon 20の何が進化しているのか。起動してまず最初に感じたのが映像そのものの進化ですね。まず避けては通れないのがこの明るさ。Horizon 20でも 3200ISO ルーメン。Horizon 20 Pro では 4100ISO ルーメン。そして Horizon 20 Max に至ってはなんと 5700ISO ルーメン。ここまで明るいプロジェクターはちょっと見たことないですよね。私が使っているのは Horizon 20 Pro モデルですが、このモデルでも 4100ISO ルーメン。従来の Horizon S Max と比べても明らかに明るくなっているのがわかります。明るい室内で投影しても色濃く映るし、文字とかも結構見やすくなっている。暗い室内で明るさマックス投影すると眩しすぎるほど。もちろん眩しいなら明るさ調整はできますからね。で、驚いたのはこっから、単に明るくなっただけではなく、色の濃さや色の鮮やかさも大幅に進化しているのです。この辺のところは光源技術の進化の影響が大きいでしょう。Horizon 20シリーズでは従来の LED プラスレーザーというハイブリッド光源から X-Master RGB トリプルレーザーという純粋な3色レーザー構成に変わっている。赤、緑、青を独立したレーザーで制御することで、レーザーの明るさだけでなく、色の純度も大幅に向上しているのです。具体的な数値ではコントラスト比2万対1、
色域範囲は BT2020 の 110% までカバー。100% を超えてますけど、要はほぼ完全に色再現できるってこと。さらに色精度の指標であるデルタ E は 0.8 未満へ。この数値は0が最高値で、1未満になると人間の目ではわからないくらいのレベル。とにかく色の再現性が極めて高いってことで、クリエイターが意図した色を正確に投影できるってこと。それでいて IMAX Enhanced、Dolby Vision、HDR10 プラスといった最新の映像規格にも一通り対応してますからね。まあ数値的な話はさておき。実際に見比べてみるとちゃんと違いも感じました。赤、緑、青といった色がほんと鮮やかで、色が濃いので質感もよりリアルになっており、黒の黒さもより黒く、より締まった色になっており、その違いは映像越しでもお分かりいただけるんじゃないかなと。正直、Horizon S-Max の映像も非常に綺麗だと思ってたんですけれども、比べてしまうと Horizon 20 Pro の方が明らかに綺麗になっていると感じました。はい、続いての進化ポイントは、レンズシフトと光学ズームを搭載していること。今までも自動補正機能は搭載されていましたが、あくまでデジタル処理での補正であり、多少なりとも画質劣化があったんですよね。それが今回の Horizon 20シリーズでレンズシフトと光学ズームが搭載され、この2つが加わったことでどこに置いても画質を落とさず投影できるようになったのです。まずレンズシフトなんですけれども、これはプロジェクターを横や上下にずらして設置しても、明るさや画質を保ったまま画面をまっすぐ映せる機能となります。具体的には上下にプラスマイナス 120%、左右にプラスマイナス 45% までの調整が可能。これによりスクリーンの真正面に置かなくても画質劣化なく投影できるようになったので、ソファーの横、テレビ台の端っことか、部屋のレイアウトに合わせた自由な設置ができるようになりました。さらに 1.2 から 1.5 倍の光学ズームにも対応しているので、スクリーンの距離を変更しても画質劣化なく投影もできるようになったのです。以前のモデルも距離調整は可能だったんですけれども、デジタルズームだったんですよね。光学ズームになることで画質劣化することなく、遠くの壁にも鮮明に投影できるし、逆に近くの壁にも大きく投影ができる。美しい映像のまま距離を調整できるようになったってわけ。このレンズシフトと光学ズームって日本の狭い家庭、賃貸住宅でも非常にありがたいのですよね。例えば100インチ投影するなら約 2.66 から 3.32 メートルの距離で投影可能なので、6畳間といった狭い部屋でも壁いっぱいに100インチの映像を映し出せる。我が家では今テレビの上に設置もしたりもしてるのですけれども、邪魔にならない位置に置いて斜めから投影しても最高の画質で投影できるってのが素晴らしい。これらは超高額なプロジェクターでのみ搭載していた機能であり、少なくともこの価格帯で搭載しているプロジェクターは他にない。やっぱりこの価格で搭載しているのがすごいと思いました。はい、続いてゲーミング性能の進化について。プロジェクターってゲームで遅延するってイメージがあると思うのですけれども、このプロジェクターは遅延しないどころか、下手なモニターよりも低遅延を実現してしまいました。まず数値だけ見ても他社プロジェクターと次元が違うのがわかるかと。フル HD の 240Hz で 1ms、4K60Hz でも 3ms。そもそも 240Hz 出力できる時点でびっくりする。これはプロジェクターとして世界最速クラスであり、これもちょっと見たことがない数値。実際プレイしていても遅延は一切感じられないし、もはやゲーミングモニター並みのスペックですからね。そしてこの Horizon 20シリーズは VRR 可変リフレッシュレートにも対応しているので、ゲーミング PC や次世代ゲーム機と組み合わせれば、滑らかでティアリングのない映像も実現できる。さらに ALLM にも対応しているので、ゲーム機を接続すると自動的にゲームモードに切り替えてもくれます。これら2つを両方サポートしている家庭用プロジェクターは、現時点で Horizon 20シリーズが世界初、ブラックイコライザー、バーチャルクロスヘアといったゲーミングモニターみたいな機能までも搭載しているのです。あともう一つ大きな改善点が、HDMI ポートが1つから2つに増えたこと。HDMI ポートが2つあり、そのうち1つは EARC 対応ポートとなっています。これにより、PlayStation や Nintendo Switch といった複数のゲーミングデバイスを接続することもできるようになったし、ブルーレイプレイヤーで映画を再生しながら AV アンプを同時に接続するといったことも可能になったわけです。まあ欲を言えばもう一つ HDMI ポートが欲しかったですけどね。まあこの辺は小さいんで仕方ないといったところでしょうか。はい、続いて操作性、使い勝手の進化について。まず OS が大きく変わっており、これまでの Android TV から最新の Google TV に完全移行しています。
スマートテレビでももはやお馴染みとなった Google TV の UI はわかりやすく、Netflix が非対応だった問題もこれにて解決。Amazon Fire TV といった外部ドングルを挿す必要もなく、動画アプリだけでなくゲームアプリ、エンタメ系アプリと一通り対応するようになりました。付属リモコンにも YouTube、プライムビデオ、Netflix のショートカットボタンがあり、さらに任意のショートカットを設定することも可能。電源起動してリモコンのボタンを押すだけでワンアクションで YouTube や Netflix が起動できるってめちゃくちゃ便利。リモコンのボタンが光るようになったのも嬉しいポイント。プロジェクターは薄暗い中使うことが多いですからね。あと OS や操作性だけでなく処理スペックも大幅に進化しており、従来の Horizon S Max では RAM2GB、ストレージ容量が 64GB の構成でしたが、Horizon 20シリーズではすべてのモデルで RAM が 4GB、ストレージ容量が 128GB へ、Wi-Fi 性能も Wi-Fi 5から Wi-Fi 6へと進化しています。これにより UI 操作のラグやカクつきがほぼ消え、アプリの切り替えも非常にスムーズになりました。Horizon S Max とのスクロール速度や再生までの速度、電源オンの起動時間とかも比較してみましたが、明らかに速くなっていましたからね。参考までに Fire TV Cube は 2GB RAM、ストレージ容量は 16GB、Google TV Streamer は 4GB RAM、ストレージ容量は 32GB ですからね。下手に外付けデバイスを接続して使うより、快適に動いてしまうのです。また、自動台形補正といった ISA システムも相変わらず優秀で、調整速度が速くなっている気もしました。ISA ってのは XGMI が独自に開発した自動補正統合システムの名称であり、要は自動で環境を認識して映像環境を勝手に最適化してくれるシステムのこと。単に形の歪みを直すだけでなく、フォーカス調整、障害物回避、壁色補正、目の保護、平面補正といった最高の映像環境を一瞬で作ってくれる仕組みのこと。その調整スピードは他社プロジェクターと比べてもだいぶ速く、その精度も高いと感じています。この辺は XGMI のブランド理念、プロジェクターをもっとシンプルに誰でも使える家電にするってのをまさに体現しており、この手軽さこそが XGMI 最大の強みだとも思いました。はい、続いて感じたのが見た目の変化。Horizon 20シリーズではアイボリーからグレーっぽい色になり、レザーの質感が増してフロント部分はアルミの金属パネルへ。全体的に重厚感のある見た目になり、高級感のあるデザインへと変わっています。脂肪加工のレザーは同じなのですけど、色味も相まってよりレザーの質感が際立つデザインになっていますね。触った時の質感も良くって、リビングに置いても違和感がないし、むしろ置いておきたくなるデザイン。まあ従来のモデルも悪くはないんですけれども、アイボリー系の色味は汚れも目立つし、ニット素材のパネルは汚れたらどうしようってのもありましたからね。さらに製品の梱包材自体が専用のキャリングケースとなっており、片付けやすく持ち運びやすくもなっています。実際製品自体は軽いし、自動調整システムで設置も簡単なので、他社の高性能プロジェクターに比べて持ち運び気になるのは確かです。あと、別売りのオプションスタンド、フロアスタンドウルトラも改良されており、電源アダプターを内蔵できる構造に進化しています。電源アダプターがでかいという弱点を収納することでうまく解消。スタンド自体の作りもかなり良くなっていますからね。本体とスタンドでデザインの一体感があるし、スタンドの重量もずっしりと重くなり、安定感も倍増。下側もクッションがあり、動かしてもガタガタしないのも素晴らしいと思いました。はい、ここまで Horizon 20シリーズの進化点を見てきましたが、一方で変わってない部分やちょっと惜しいなと感じるポイントもあります。まず電源オフ時のレンズカバーが廃止されたことですね。まあこれは他社でもレンズは出っ放しばかりであり、大きなレンズが見えるようになったことで逆に高級感も出た気がする。キャンパス素材から金属素材になったことで掃除もしやすくなったし、何にせよ金属とレザーがかっこよい。続いて静音性ですけど、ファンノイズは相変わらず静かです。映画鑑賞中にプロジェクターの動作音が気になることはないですね。従来のモデルと比べてっていうよりも、もともと静かなんでどっちがうるさいってこともないでしょう。スピーカー性能は引き続きハーマンカードン製 2×12W 構成。合計 24W なので迫力もあるし、音のバランスも良く、低音もクリアに聞こえます。まあ内蔵スピーカーと考えれば音はとても良いんですけれども、映像がここまで高画質になるとスピーカーのパワーが欲しくなるのは否めない。高性能プロジェクターあるある。まあ一体型のスピーカーってどうしてもプロジェクターの位置に音も左右されてしまうので、外部スピーカーを接続したくもなるのですよね。
HDMI 端子が一つ増えたことで、外部スピーカーや AV アンプとの組み合わせも楽になりましたし、光デジタル端子に対応したのも嬉しいポイント。私は Apple TV と HomePod を組み合わせたり、Alexa ホームシアターを使ったりして音をアップグレードしています。やはり画面が見える方向から音は聞こえた方が良いし、ワイヤレスのホームシアターシステムならプロジェクターの反対側、スクリーン側にもスピーカーを置いたり、自由に位置調整したりもできますからね。あと、プロジェクターサイズは相変わらずコンパクトで軽いんですけれども、前のモデル Horizon S シリーズに比べると微妙に大きくなっていました。我が家ではテレビの上の棚に置けなくなっちゃったんで、棚を作り変えたってのはここだけの話。ただですよ。RGB レーザー、レンズシフト、光学ズームといったプロフェッショナルな機能をすべて詰め込んでこのサイズですからね。Horizon S シリーズと比べてサイズも重さもほとんど変わらず、約 5kg という軽さでこれほど機能もりもりに詰め込んだってのもすごいと思いました。はい、ここまで最新モデル20シリーズの進化について解説してきましたが、最後にこの20シリーズの3つのモデルの違いについて。最新モデルには20、20 Pro、20 Max と3つのモデルがあり、これらの違いは何なのか、どれを選べば良いのかって話ですね。スペックをざっと比較してみると、3つのモデルの主な違いは明るさだけ。いずれのモデルもレンズシフト、光学ズーム、RGB トリプルレーザー、Google TV にゲーミング性能などなど。今回の目玉となる機能はすべて同じで、消費電力と重量が変わっているくらいですね。明るさが違うだけで値段が6万円から15万円も違うのかって思うんですけれども、実はこの輝度を実現するために、レンズもより高性能なものが採用されています。Horizon 20は高透過率コーティングレンズを採用しているのですが、20 Pro と20 Max は X Master レッドリングレンズを採用。レンズ周辺に赤い枠のデザインがあるのはこの高性能レンズの証なのです。X Master レッドリングレンズは14層の真空コーティングシステムを使っており、反射をわずか 0.4% に抑え、透過率 99.6% を実現。一般的なプロジェクターレンズの透過率が 85% から 92% くらいと考えると、その凄さもよくわかるかなと。さらに、航空宇宙グレードのガラスと非球面レンズ要素も組み込まれており、赤、緑、青の各レーザーで均等な透過率を実現することで、色収差、いわゆる色ずれを低減。コーティングが反射とフレアを抑制することで、より高コントラストで滲みのない色表現が可能になるんじゃないかなと。残念ながら私は3モデルを実際に見て比較したわけではないのですが、光を歪みなく通すためにはレンズ性能が大きく関わってくるわけで、特に100インチを超える大画面で使う場合は、20 Pro や20 Max の優位性がより顕著になるんじゃないかなと思っています。では明るさだけが違うと仮定した場合、この明るさの違いで何が変わるのか。簡単に言ってしまえば明るい場所でどれぐらい綺麗に見えるかという違いになります。明るい場所で投影するには、より明るくする必要があり、例えば昼間のリビングで使う場合は、20MAX の 5700ISO ルーメンが一番綺麗に見えるのも間違いないでしょう。あとは大画面になるほど投影距離も遠くなり、光量も必要となるので、200インチや300インチといった超大画面で投影するのが目的なら、高輝度の Horizon 20MAX を選ぶことになるのかなと。ただですよ。プロジェクターはスクリーンに投影する都合、明るい場所で使えばどう頑張っても画質は劣化してしまいますからね。プロジェクターは投影する都合、パネル自体が発光するテレビに比べて、どうしても明るさで劣ってしまうのです。逆に暗い場所でプロジェクターを投影する場合はほとんど変わらない。例えばこれ Horizon S Max と20 Pro の比較なんですけれども、3100ISO ルーメンの時点で明るさは十分であり、4100ISO ルーメンではむしろ眩しいので明るさを抑えて使う必要もあるのです。こちらはマットスクリーンと反射率の高い ALR スクリーンで同じ20 Pro を使った比較映像なんですけれども、明るい場所で使えば明確に差が出るんですけれども、暗い場所で使った場合はやっぱり違いがあんまりわからない。去年の Horizon S Pro と Horizon S Max も暗い場所ではほとんど同じに感じましたからね。まあスマートフォンの輝度とかも年々明るくなってますけど、いつも明るさマックスで使ってるわけじゃないですよね。明るい場所を外で使った時に見えやすくするために明るさを強化しているわけ。実際のところ、私が使っている Horizon 20 Pro も明るくなったっていうより映像が綺麗になったっていう感動の方が大きかったし、明るければ映像が綺麗になるってわけでもないと思っています。じゃあなんでこんなに明るいプロジェクターを出したのかって言ったら、やっぱりプロジェクターって明るいイコール綺麗というイメージがあるじゃないですか。XGME も明るさでトップを取る必要があった。
だから圧倒的な明るさを誇る 20MAX という製品を作ったのかなと。まあここからは私個人の一感想となるので、あくまで参考までに聞いてほしいのですが、20MAX というモデルは 5700ISO ルーメンの明るさを出せるっていう見せ玉であり、今回の3モデル展開というのも Horizon 20や Horizon 20 Pro を売るための戦略なんじゃないかなと。小畜梅といった3つの選択肢があると人は真ん中を選びやすい。販売価格もプロが34万9900円と今までの価格と大差なく、レッドリングレンズを含め輝度以外はプロの時点で最高峰であり、過去モデルよりも明確にスペックアップもしていますからね。あと忘れてはいけないのは実際の市場価格。発売したばかりの現在は先行セールで販売中であり、しかもスタンドも無料でプレゼントしています。マックスが 7% オフの41万9900円。プロが 14% オフの29万9900円。無印が 15% オフの24万5900円。Amazon でも同様にスタンド無料キャンペーンを行っており、専用クーポンによる割引で同じくセール価格になり、さらには Amazon ポイント還元もありますからね。セール価格では Horizon 20が約25万円。Horizon 20 Pro が約30万円。旧モデル Horizon S-Max も過去のセール価格で約30万円くらいで推移してましたからね。価格差5万円くらいなら私は20 Pro を選ぶし、逆に Horizon 20 Max に約42万円はちょっと難しいかなと。Horizon 20 Pro に追加で12万円ですからね。明るい場所で使うためだけに追加で10万円以上も出すなら、スクリーンにこだわった方が良いのではないか。プロジェクターの明るさを上げるより、ALR スクリーンを使った方が綺麗に見えますからね。いずれにせよ XGMI は定期的にセールも行っており、年末にはブラックフライデーセールもあるはず。具体的なセールやキャンペーン情報については概要欄にも記載しておりますので、よろしければそちらもチェックしてみてください。はい、最後にまとめです。XGMI 最新のフラッグシップモデル、Horizon 20シリーズは、ホームプロジェクター業界で最先端の進化を遂げていると感じました。特に驚いたのが、これほど進化しているのに価格がほとんど変わらず、むしろ安くなっているということ。インフレや円安が進む中、この低価格を実現できるのが本当にすごいなと。まあこの辺のところは過去モデルの値下げやセール価格にもよると思うのですが、下手に過去のモデルを2、30万円前後出して買うくらいなら、最新の Horizon 20シリーズを買った方が満足度は高いでしょう。一番安価な Horizon 20でも明るさは 3200ISO ルーメン。去年32万円もした Horizon S-Max の 3100ISO ルーメンよりも明るくて、映像や機能や処理スペックも大幅に進化していますからね。光学ズームにレンズシフトにゲーミング性能、Google TV 処理スペックまでも向上。HDMI ポートも増えて、Netflix も再生できるようになって、これだけのスペックがモリモリで28万9900円。ワンランク上の Horizon 20 Pro は X-Master レッドリングレンズ搭載で34万9900円ですが、セール価格では30万円以下で購入もできてしまいますからね。これほどコストパフォーマンスが高くて手軽なプロジェクターも他にないでしょう。まあ XGMI の何が良いかって安いだけじゃなく、ほんと設置する手間がないんですよね。小さくて軽くてセッティングが楽で簡単に微調整ができるプロジェクターだってこと。その場所にプロジェクターを設置できるかって買う前からイメージができるわけもなく、私もテーブルに置いたり棚に置いてみたり、いろいろと試行錯誤してベスポジを探してますからね。その点このプロジェクターは軽いし角度も変えられるし、天井投影もできて自動調整も一瞬。いざという時に別の場所に持ってって使えて、そして楽に戻せる。それでいてゲーミング性能もズバ抜けていて、VRR や ALLM にも対応。ゲームまでも簡単にできるようにしてしまったわけですね。もちろんもっと綺麗で高性能なプロジェクターは探せばあるのでしょうけれども、これほどのコストパフォーマンス、この手軽さで XGMI を超えるものはないんですよね。プロジェクターがわからないって人でも最高の環境が一瞬で作れてしまうのが素晴らしい。まだまだ世界ナンバーワンのシェアは続くのではないか。そう思わせるプロジェクターだとも感じました。というわけで今回はこの辺でおしまい。